あるもん。いや、多分ね。どこに行ってくる。食べるか。あれ、次のぐらいやったら。いや、そんなに絶対ラーメン食えないじゃん。ラーメン。あ、てか、お金、あれやんね、あ、あと継続する？うん。後編のハルトのは。食料いくらしたんだっけ？食料ね、5000円ぐらいかな。そういうラピチョ1500円5000何百円ぐらい。うん。5500円ぐらい。5500円、まあ、6000円としようか。あ、じゃあ5500円で7000円か？あんまり正確じゃない。なので、ざっくり。それが7000円か。多分2500円と、1600円だね。6000円か。6000円だ。6000円。俺がテントとあると5000円なんだよね。俺稼ぎ1000円。それで OK？ あんま分かってないけど。ここが利用料と、コテージで5000円なんだ。まあだから1万。あれは炭かった。まあ炭、まあどうせ余ったやつってことで使うから。あ、じゃあいいんじゃない？いいよ。いや、いいんじゃないかい。いや、いいよ。おだす。ほとんどっていうか、ほぼ全部後編のものだけど。いいよ。あ、だけど食材とかなんか余ったら一緒に持ってくれるって。それでから持ってなくて。なんだっけ？ホスの近く？そう。あいつやっちゃうの？あ、とか今結局どこに住んでるの？ね、イオンみたいな。あれじゃあもともと家近かったの？そう、近かった。めちゃめちゃ近い。ストーカーなの？なわけ。そうかも。そうかってわかる。同じマンションとかじゃなくてよかったね。同じマンションでめちゃくちゃ惹かれるよね。怖くない？もうタスクとか来て、ボケた話。ってなる。